ご安心召され、王レイヒム大司教よ。この私のユニークスキル、率いる者によって生き残っておる者を強制的に集めます。その者どもを肉の盾としてお二人を守ってご覧に入れましょう。さすがじゃホルゲン。頼もしきはホルゲン殿よ。騎士どもを集めてまいります。皆様方は撤退の準備を。承知した。